人生は絶えず流れるエネルギーと経験の連続です。思考で流れを制御しようとすると滞りが生まれます。今は立ち止まり、自分のエネルギーと生命のリズムを感じましょう。呼吸を整え、背骨を通る光の流れに意識を向けてください。流れに身を委ねた時、あなたは再び生命と調和します。そして意識を豊かさと感謝に向けましょう。足りないものではなく、すでに与えられている奇跡に気づくのです。香りを感じ、味わい芸術を楽しみ、美しさを想像してください。胸に手を当て、私は祝福されていますと唱えましょう。あなたは今この瞬間において完全で豊かで感謝に満ちています。